どうも皆さんこんばんは、ポカリ田中です。本日は戦前の事件でありながら今なお語り継がれる日本史上最悪の大量殺人事件について触れていきたいと思います。ちなみに横溝正史の代表的な推理小説八墓村、そして西村坊の小説牛光の村はこの事件をモデルとしているそうです。それでは行きましょう。レッツグレン津山事件。まず簡単にご説明します。この津山事件はたった一人の成人男性によって2時間足らずで30人が惨殺されている。犯人の問い睦夫は猟銃や日本刀、小刀などを武装し、わずか2時間足らずで30名を殺害。犯行の動機は深い怨恨によるもので、かつて関係があり他村へと嫁いだ女性が里帰りしたタイミングを狙って入念な計画のもと犯行に及んだ。犯行時間は集落が寝静まった深夜1時頃とされており、不意をつかれた住民たちはなすすべもなく殺害されていき、一家全滅、一家の大半を失う家族が複数出ました。その後この事件の犯人問い睦夫は遺書を残し夜明け前に自決しています。この津山事件はまさに戦慄、そして犯人を含み多くの当事者が死亡しており、生存者の少なさからその真相は現在まで謎に包まれており、それが津山事件が戦前最大のミステリーの一つとされる大きな要因となっています。事件の詳細です。まず問い睦夫について。問い睦夫は1917年3月の5日、岡山県戸又郡鴨町大和座倉見に生まれた。そして2歳の時に父を、3歳の時に母を共に肺結核で亡くしたため祖母が後継人となり、その直後一家は鴨の中心部である田中へ引っ越した。さらに問いが6歳の時に一家は祖母の生まれ故郷の海王集落に引っ越した。問い家にはある程度の所得と資産があり、畑作と合わせて比較的楽に生活を送ることができた。しかし祖母は自身の体調不良などを理由に問いに家にいることを要求したため、問いの尋常高等小学校への就学は1年遅れ、就学後もたびたび欠席を余儀なくされたが、成績は優秀だったそうです。その後、問いは尋常高等小学校を卒業直後に胸膜炎を患って医師から農作業を禁止され、無意な生活を送っていた。病状はすぐに快方に向かい、実業補習学校に入学したが、姉が結婚した頃から徐々に学業を嫌い、家に引きこもるようになっていき、同年代の人間と関わることはなかった。一方で自身が子供向けに作り直した小説を近所の子供たちに読み聞かせて彼らの人気を博した。さらに近隣の女性たちとこの地域での風習でもあった夜媒などの形で関係を持つようになっていった。しかし問いは事件の前年1937年に徴兵検査を受けた際に結核を理由に兵士合格とされた。その頃から問いはこれまで関係を持った女性たちに問いの兵士合格や結核を理由に関係を拒絶されるようになった。そして心ない風評に問いは不満を募らせていった。次に凶器の入手。1937年、狩猟免許を取得して津山で散弾銃を購入した。翌年にはそれを神戸で下取りに出し、猛獣用のブローニング猟銃を購入。その後毎日山にこもって射撃の練習に励むようになり、毎夜猟銃を手に村を徘徊して近隣の人間に不安を与えるに至った。そして問いはこの頃から犯行準備のため自宅や土地を担保に借金をしていたそうです。しかし問いが祖母の病気の治療目的で味噌汁に薬を入れているところを祖母本人に目撃され、そのことで孫に毒殺されると大騒ぎして警察に訴えられたために家宅捜索を受けた。その際に猟銃一式のほか日本刀、短刀、皮種などを押収され、猟銃所持の許可も取り消されたそうです。問いはこの一件により凶器をすべて失ったが、知人を通じて猟銃や弾薬を購入したり、刀剣愛好家から日本刀を譲り受け再び凶器を揃えた。そして問いの元から去って他の村へ嫁いだ女性が村に里帰りしてきた1938年5月の21日、犯行が行われた。まず犯行準備。問いは事件の数日前から実施をはじめ数名に宛てた長文の遺書を書いていた。さらに自ら自転車で隣町の鴨町駐在所まで走り、難を逃れた住民が救援を求めるのに必要な時間をあらかじめ把握しておくなど、犯行に向け周到な準備を進めていたことが後の捜査で判明している。自分の姉に対して残した手紙は、姉さん早く病気を治してください、この世で強く生きてください、という内容だった。
そして決行。1938年5月の20日午後5時頃、土井は電柱によじ登り送電線を切断、海洋集落のみを全面的に停電させる。しかし村人たちは停電を特に不審に思わず、これについて電気の管理会社への通報や原因の特定などを試みることはなかった。5月の21日午前1時40分、爪襟の学生服に軍用のゲートルと直足袋を身につけ、頭には鉢巻きを締め、小型懐中電灯を両側に1本ずつ結えつけた。首からは自転車用のナショナルランプを引っ提げ、腰には日本刀1振りと皮脂を2振り、手には改造したブローニング猟銃を持った。その後、近隣の住人を約1時間半のうちに次々と猟銃と日本刀で殺害していった。被害者たちの証言によると、この一連の犯行は極めて計画的かつ冷静に行われたとされている。最終的に死者が30名、重軽傷者3名の被害者が出た。犯行にあった家の生存者たちは激しい銃声と問いの怒鳴り声を聞き、すぐに身を隠すなどして助かった。また2名は襲撃の夜に村に不在だったため難を逃れた。ある宅ではその家の主人が、決して動かんから助けてくれと必死に哀願したところ、問いはそれほどまでに命が惜しいんか、よし助けてやるけんと言い残し、その場を立ち去っている。午前3時頃、約1時間半に及ぶ犯行後、問いは遺書用の鉛筆と紙を借りるため隣の集落の一軒家を訪れた。その家の子が以前から問いの話を聞きに来ていて、顔見知りであったため、その子に頼み鉛筆と紙を譲り受けたそうです。また問いは去り際にこの子へ、うんと勉強して偉くなれよと声をかけていたそうです。午前5時頃、 3.5 キロ離れた千の城と呼ばれていた荒坂峠の山頂にて追加の遺書を書いた後、猟銃で自決した。問いは遺書の中で、この日に犯行を起こす決意をしたのは、以前問いと関係があったにもかかわらず竹に嫁いだ女性が海洋集落に里帰りしていたからとしている。しかしこの女性は実家に問いが踏み込んできた時に逃げ出して助かり、逆にこの家に逃げ込んだ家族が問いに襲われ亡くなっている。また遺書には、村人のよそ者へ対するこれ、結核患者へのこれ、そして予売などの村の悪しき因習についてとうとうと語られていた。だが彼の悲壮な心とは裏腹に、事件後もその村では、被害に遭わなかった家は事前に事件を知っていたに違いないという根も葉もない理由で新たな迫害が起こったそうです。そして事件発生現場、関係先の現在、事件現場である海洋集落は周辺集落の中でも一番山際に当たる部分にある。2015年春、廃屋となって残っていた問いの成果が取り壊された。海洋地区の人口は事件当時23世帯111人であったが、2010年の平成22年国勢調査によると13世帯37人となっており、限界集落化が進んでいる。直接被害者を出さなかった複数の世帯が事件後に海洋集落を離れているほか、過疎化が進行しており、廃墟となっている家屋もある。ちなみに事件当時から海洋に居住している者はすでに一人もいないそうです。そしてこの事件は、事件後犯人の問い睦夫が警察による取り調べを受ける前に自決し、さらに多くの被害者が亡くなったため生存者による証言しか残っていない。しかし生存者のほとんどが亡くなった被害者の誰かしらと親類関係がある状態で、全ての罪を問いにかぶせるようなものが多いという意見もある。さらに問いが自決した以上、例えば問いと関係があったと噂される女性でも、本人が否定してしまえば確認する方法はなく、事実関係が不明な部分も多く残った。またこの事件の発生から80年以上が経った現在でも、現地でこの事件に言及することはタブー視されているそうです。以上、ご視聴ありがとうございました。近くあなたに起こることは何ですか？明日からあなたを待っていることは？でもあまり同じことばかりを考え続けていると、たとえ楽しいことでも不安や恐怖へと変わってしまうものです。おっと、時間がやってきました。それではまたお会いしましょう。皆さん良い連休を。事故だけは気をつけてや。